JR 北海道によりますと、暴風を伴った大雪になる恐れがあるとして、今日は札幌圏で快速エアポート38本を含む124本と、宗谷線など特急9本を含む114本の合わせて238本が運休となっています。また明日と明後日も終日の間引き運転を決めていて、快速エアポートや小樽方面、岩見沢方面の函館線は1時間に1本から2本の運休、学園都市線は1時間に1本の運休となる見込みです。学園都市線では除雪のため明日のみ札幌発当別行きの最終列車が午後11時8分に繰り上げられるということです。